午後の演舞を開始したいと思います。トップバッターを飾っていただきますのは栃木県栃木市からサンキッズプラスの皆さんです。今年チーム結成20周年を迎えました。メンバーは少ないですが、よさこいの大好きな仲間が毎週楽しく練習しています。皆さんに笑顔と元気を届けられるよう精一杯頑張りますとのことです。それではサンキッズプラスの皆さん、よろしくお願いします。皆さんこんにちは、栃木市から参りましたサンキッズプラスです。本日の午後の演舞も、一番最初に演舞させていただくということで、すごく光栄なことです。私たちの、生きがいという曲は、栃木市の秋祭りを題材にした、演舞になります。栃木市というと、鯉の町として、鯉のぼりも、有名な町です。なので演舞にも鯉のぼりを少し取り入れて演舞をしています。私たち栃木市の代表として、この土地をさ精一杯盛り上げられるように精一杯演舞したいと思います。ご声援よろしくお願いします。永遠に続け我が町。
朝霞市より大変多くの踊り子さんがお見えになってくれてます。この土地おさを一緒に盛り上げてくれて本当に感謝しかありません。また見てくださったお客様に感謝の気持ちを込めてありがとうございました。サンキッズプラスの皆さんでした。ありがとうございました。続いては福島県郡山市から少子高等学校よさこい部ミネルヴァの皆さんです。それではお願いいたします。皆さんこんにちは。福島県郡山市から来ました少子高校よさこい部ミネルヴァです。本日はオリジナル曲精霊を演舞させていただきます。そして今日この演舞で3年生が引退となります。いそこいがあったからこの仲間と出会い数えきれないほどの幸せを感じてきました。このような素敵ないそこいはいそこいで本日は皆様に笑顔と勇気を届けたいと思います。ミネルヴァ15名ラスト演舞をぜひ楽しんでご覧ください。気をつけお客様に礼。よろしくお願いします。構え礼あ。Thank you.
銚子高等学校よさこい部ミネルヴァの皆さんでした。よさこいに青春を捧げた高校3年生の皆さんに割れんばかりの拍手をお願いいたします。